はい、札幌占い病院相場の後藤です。で、今日はカラーをしていきます。で、この辺をちょっとトーン下げたグレージュの色にして、毛先をグラでちょっと明るくしていきたいと思うんで、この辺がいいんだっけ、この辺、その辺から下明るくしたい、はい、はい、なんか伸びた時に甘めなっちゃうんで、まあメッシュっぽい感じでちょっとつないでいきたいなと思います。だこっちちょっとトーン下げさせてもらうかな。はい、いい、トーン下げないと、うん、ちょっとわかんないです。そうそうそうなんですよ、色味もうちょっとこう透明感出していかないと、はい、なんかつながりが悪くなっちゃうんで、そうします。はい、はい、はい、ではビフォアの状態でこんな感じ、ちょっとごめんなさいね、こんな、これがビフォアの状態です。で、毛先がこちらで、多分ブリーチの感じが出るかなと思うので、この辺は多分ちょっとね、明るく撮れば結構明るいと思うんですけど、結構彼女の今光で見た感じ赤みがあるので、使ってるのは、マテリアの M ミックスとライトナーだけなんですよね。ライトナーと M ミックス1対1でまずリフトしたいと思います。じゃあカメラ買ったらさ、いろいろできそうじゃない。はい、カメラさ、買いたいんですけど。買いな、一週一回使って、はい、いや、あのメルカリで売った。24万を10万で、かなりきつい。合わないってどういうことですか。繋がらないってことですか。今ね、ソニーを買ったんですけど、ソニーの結構新しめのやつを買ったんですけど、ちょっと押します。そのソニーの動画っていうのが結構ハイスペックな動画で、それに Mac がついていけてなかったということで、でも Windows でやったとしても相当速度が、速度っていうのはなんかグレード高いパソコンじゃないとちょっときつかったかもしれない。それ考えなきゃいけない。そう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 。だからさ、例えば動画、動画だと難しいんですけど、写真だとなんか動画ソニーって言われてるんだけども、結局ソニーさんはそのパソコンとの相性もあるし、結構使いづらい気がして、僕の中ですよ、キャノンも安定してる気がするんですけど、だから今回キャノンに買い替えて、ヤフオクじゃないや、メルカリで売った金額で安いやつを買った。結構グレードも高すぎるといいものは撮れるんだけど、今回使ってるカメラとかもこれそんなに新しいやつじゃ実はなくて、結構それでも十分撮れるんで、あんまりデータが新しくて重いとなんか止まっちゃうし、作業効率下がっちゃうから、それなりのやつでやった方がすごい難しい。相性はパソコンすごい古いから、あ、っていうことはね、相当やばいっす。それでもし動画編集になると Windows ですか。 Windows です。それで編集するとかってなったら結構きついかもしれない。容量とかがかなり、画像だったらあんまりいいですか。画像は大丈夫、写真は全然問題ないです。だけど写真でもやっぱりなんか取り込みとかが、まあ、ソニーでも大丈夫だと思いますけど、うん、でもキャノンがいいかなと思う。うん、キャノンでいいと思う。本当に本当安定のキャノンが使いやすいし、でね、結構ね、僕結構いいなと思った機能がキャノンに実はありまして、僕と動画撮りながら写真戻っちゃうんですよね、めんどくさいから、うん、最後の方とか、うん、で動画で写しながらやったら1回で終わるじゃないですか、うん、で写真はホットペーパーに使ったりとかする用の写真を動画撮りながらやったりするんですけど、それを他のソニーだったら一回一回チャンネルを動画チャンネルから写真チャンネルに切り替えてもう一回やらないのなんですよ。それが一回一回めんどくさくて、だけどキャノンのその僕が使ってるやつだったら、そのままカメラボタンを押しちゃえば動画撮りながらもパチッと撮れる、動画は一回静止できるけど、されちゃうけど、スペシャみたいな感じですか、携帯の。そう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 。だけど動画はさ、途中でパッて止まった動画になっちゃうけど、後で編集すればいいだけだから、なんか例えばさ、あ、いいな、ここ動画撮ってて、子供たちのやつ、踊りとか、ここいいやんと思って、そこを写真パチッと撮ろうと思った時に、動画を一回消して、それから写真の方に切り替えてやんないと、うん、めんどくさい。めんどくさいでしょ、はい、で実はこのこれができるのが、はい、キャノンでもいいやつもっとあるんですけど、新しいやつその機能なくなっちゃってて、
キスっていうシリーズのやつはできるのはできるんですよね。グレード低いやつが、これはちょっとそれよりはグレード高いんですけど、なんかね、需要がないみたい。やっぱりその動画を撮りながら写真を撮るっていう人があまりいないから、キャノン側もなくしちゃった機能っていう感じ。でもそんなことないと思うんだけどな。結構使う、使うでしょ。ダンスやっててさ、ここ撮りたいなって、これ動画も写真も欲しいじゃんって言った時にさ、いちいち切り替えててさ、もう一回なんかその明るさとか設定し直したらさ、めんどくさいね。そこがね、できるのが、僕今回使ってるやつはそのできる機能の中で一番新しいやつを買ってます。でもこれすごいやつ、ほんとね、そこの相性はね、ソニーさんには申し訳ないけど、ちょっと嫌いになっちゃった今回の件に関して。もう3日間ぐらいそれで大変な思いしたから、せっかく撮ったデータがもう全然編集できなくて、ちょっとモデルさんにも申し訳ないし、変な写真ばっかりになっちゃっただから妹さんの時も多分そんな感じだったと思う。ああ、まだ、はい、はい、そんな感じで、そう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 、なんかそこで1回か2回ぐらい使った時、そんなタイミングだった気がするから、写真も微妙なんだよね。あとね、そう思った、音楽入れるじゃないですか、はい、でソニーはソニーの悪口ばっかり言って申し訳ないけどなんかね、広域、うん、広域を広いすぎて、なんかすごいシャカシャカするんだよね、音が、うん、なんか、なんて言うんだろう、機能はないけど、なんか機能が良すぎちゃって、うん、なんか微妙なんじゃない、僕がついていけてないな好きだよね。そうだ、俺思い出した、だってこっちの部屋で撮ったもん、はい、しかもなんかその時カメラのレンズなんかちょっといつも使ってないやつで、なんかその時微妙だった気がする。分かった、来た、はい、来てんじゃん。そう、なんだっつったら分かんない謎なので、 Google マップとかだと古い方行っちゃうから、根元の方は結構赤みが強いんで、ちょっとグリーンは効いてるんですけど、このグリーンの上にもつけちゃうん で根元はちょっと開けた方がいいと思うんで、この薬はグリーン系をちょっと入れてないので、根元のちょっと赤くなっちゃう可能性があるんですよね。で、根元はちょっと塗らない方がいいと思うんで、このグリーン効かせてるぐらいの方が根元はバランス取りやすいんで、まあ、上からブリーチ剤つけるんで、多少ちょっとオーバーラップしても大丈夫なんですけど、あ、ちなみに今塗ってるのは、スローカラーの、スモークとモノトーンの8と、あとバイオレットを、ちょっとだけバイオレットを入れてるんですけど、元はだいたい2センチ弱開けてるかなぐらいの感じですね。はい、これでシャンプー台一回なじませにいきます。はい、シャンプー台の方で、乳化もすぐ乳化しちゃって、伸ばした方がロングの場合傷まないので、僕はそうしてます。いつも塗り終わっ最初にウェットするよりもバテつけちゃってから乳化して入れちゃった方が、なんかその時の感じで薬取ったりとか調節ができるんで、ウェットしてからっていうよりは途中で塗ってから結構なじます感じにしてます、ね、で今根元からグラが綺麗にこう出てる状態なんですけど、であとメッシュのところがメッシュが残って、グラデーションがあって、これから毛先にブリーチを入れていくんですけど、で今回ブリーチ剤に、10% だけムササビのトリートメントを混ぜて、ちょっと原力とあとトリートメント効果の部分でちょっとやっております。なのでブリーチでやるっていうよりはちょっと色剥がすような感覚でちょっとやりたいんで、そうします。で、リパレットで塗るんですけど、リパレットで、まあ、大体リパレットの幅ぐらい入れるかなっていうぐらいですかね。こうちょっとつけていきます。で、コーミングちょっと軽く入れながら、毛先までちょっと薬剤がつくよう、根元の方、根元じゃないや、裏面にもちゃんとつくような感じで、やっていきます。で、塗布が甘いとちょっとムラになっちゃうんで、結構しっかりめにここは入れていきましょう。はい、こんな感じでちょっとつけて、同じところを3等分にした同じ場所、同じラインからの場所をつけていきます。と端を取ります。はい、この端と端取って